10月17日水曜日、青川峡キャンピングパークを会場に、旅行企画者から見たお客様が喜ぶお土産、お店、観光地と題した研修会が開かれました。これは旅行企画者を講師にお客様の喜ぶ観光地づくりについて考えようと、いなべ市と東院町、三重県が初めて開いたもので、それぞれの行政や観光協会の関係者など32人が参加しました。はじめに観光客を受け入れる地域が自分たちの持つ観光資源を生かして企画する着地型観光に特化した旅行の企画などを行う事業所 T ゲートのニューツーリズムコンサルティング部長富澤光雄さんが講演を行いました。富澤さんによると、お客様が喜ぶ観光地づくり、商品づくりにはマーケティングに基づき地域のコンセプトを明確にすることが重要だということです。富澤さんは全国各地の成功事例を紹介しながら、地域の長所を磨き、自分たちの地域の特徴に合った観光客にターゲットを絞り呼び込んでいくことが大切と話していました。その後、講師の富澤さんのほか、城ヶ崎正人副市長や地域の資源を生かし独自の取り組みを行っている青川峡キャンピングパークと大安町にある洋菓子店の本間亭、いなべ市農業公園にあるレストランクラールの代表者をパネリストに座談会が開かれました。座談会では地域づくりに頑張っているそれぞれの事業者をつなげるネットワークづくりが必要といった意見などが聞かれ、城ヶ崎副市長は座談会や講演会での情報交換の中で上がったさまざまな意見を参考に地域の活性化を進めていきたいと話していました。